をご覧の皆さん、よろしくどうぞ。今日は皆さん、チェア、チェア、椅子。世の中にはいろんな椅子がありますね。なんか疲れ知らずな椅子だったりとか、ね、ゲームを長時間やっても大丈夫な椅子とか、まあ、いろんな椅子がありますよね。今日はですね、Amazon でちょっと気になる椅子を見つけたので、いくつかちょっと買ってみたんですけど、まあそれを皆さんにご紹介できたらなと。買った椅子が、お、これ、こちらです。全部で5種類の椅子を買いました。私、テーブル卓があるんですけど、その卓用の椅子がなかったんで、で、その見た目がすごい可愛かったんで、動画で紹介できたらなと。一体全体どんな椅子を今日ちゃん買ったのか。キャンドルナンバー YouTuber。イエーイ。ドーナツ。お、可愛い。Here we go。可愛いですね。ミスドかな。ドーナツの椅子ですよ。ちょっと座ってみるかな。お。ドーナツ要素わかんないな。どこまでがドーナツ？どっからどこ？いいフィット感ですよ。CD が硬い。ライトミダバ2は木材。いいじゃんそれ、めっちゃ。本当の木じゃない。あ、本当の木ではないの？本当の木ではない。座り心地。ドーナツの方がいいな、これだったら。ドーナツの方が座り心地はいい。ちょっと硬すぎるな。キッチンナンバーチュー。お金ですよ。金角張ってるね。300万ドルのタオルですよ皆さん。ポイントはこの欠けてるとこですね。どうすか、座る場所が大きくてすごくいいと思います。キッチンナンバー4、アイスクリームですよ。アイスクリーム、かわいいね。え、かわいい。溶けちゃったよってこと？え、ここめっちゃ。でもなんかそれはチンコぶつかるっていう。あんま悪くない。だからちょっと疲れるから段差があって。その出っ張りはどう？いや、特にない。ただこの、ちょっとこう、ブルンってなってるのが、疲れちゃうからっていう。さあ！これが本命ですよね。そう、一番最初にこれを見て買おうよって言って買って、はい、カートに入れた時にこの商品買った人は他にもこんなみたいな感じでどんどん増えて、はい、この種類になったんですけど、こいつですよ。巨大なハンバーガーの椅子ですよ。ほら、これ座りやすそうだな、うん、あ、座りやすい。いいね、それ一番似合う。似合ってる。ハンバーガーに座る男、うん、あー似合ってるわ、きょうちゃん。チャレもちょっと座ってみね。違うじゃん。え、待って、ソフトクリーム圧倒的に座り心地最悪じゃない？丸太の安定感はないけど。どれ一番良かった？チャレ丸太。可愛さは、もちろんドーナツ。食べ物は1万円で、これとこれが9950円なんで、まあ、でも約1万円だね。なんか他にもここのメーカーで座る本だとか、でっかいトイレットペーパー、お皿、タイヤ、食いかけのコーンなどあります。ねえ、きょうちゃん一回やってもらいたいことあるんだ。これの上で寝てほしい。ちょっと椅子だけにいいっすかね。じゃあ寝転がりますよ。いや、おならしたいのよ。ソフトクリーム活躍して、きょうちゃん。はい、このまま1時間この体勢でいてもらいたいと思います。体ガチャガチャになるこれ。というわけで皆さんいかがだったでしょうか。全然してない顔。ててん。というわけで皆さんいかがだったでしょうか。変な椅子シリーズ、皆さんも気になった椅子があったらぜひぜひ買ってみてください。以上、きょうちゃんの変な椅子5種類買ってみたでした。あ、実はこの椅子注文した時に、届け先が全部階段の住所になってる。階段から電話があって、お前ハンバーガー頼んだ。いいっすね。皆さんもアマゾンを使う際はぜひ気をつけて。